はい、ご飯作ります。今日はカレーうどんを作ります。寒くなってきたので作りました。しっかり魚介だしを効かせたスープに鶏手羽でしっかり動物系のだしも効いています。カレー粉が大量にあるので粉で作りましたが、カレールーでもいいですね。牛乳とか加えたりエスニックな感じにしても美味しいかと思います。美味しく仕上がるんでしょうか。それではご視聴よろしくお願いします。
はい、カレーうどんの完成です。非常に美味しく仕上がりました。うまいです。やっぱりカレーとはいえしっかり出汁取るとしっかり魚介の出汁の風味が効いてるのでとても美味しいです。本出汁とかでもいいんですけどね。うどんは平打ちの麺を使ってちょっと個性出るかなって思ってやってみたんですけど、むしろこっちの方いいまではありますね、うん、まあ好き嫌いあるかと思うんですけど、平打ちってちょっと長めに煮込むとまた美味しいんですよね。今回のカレーのスープのようにスパイス効いてるような場合の時におすすめですかね。まあ、あとは好き好きですので、うん、もうちょっと細い麺とか逆にこしないうどんとかでも美味しいかと思います。ただそうめんはちょっと合わないと思う。一回やったことあるんですけどあんまりって感じでしたね。思ったんですけど冷凍庫に結構大量にチャーシューが残ってるんですけど、それをにあの入れてカレー作ったらうまいかなってちょっと考えたんですけど、でもあれ結局一回スープとかで煮ちゃってるから出汁出ちゃってるんじゃないかなってちょっと心配なんですけど、どうですかね。そしたら結構な量作れるんで毎日カレー食べれるんですけどね。もう今思いついたんですけど結構、うん、ありな気がしてきました。あ、そろそろメインチャンネルでもカレー系のラーメン作りたいですね。何回か作ってるんですけど、うん、そこまで なんて言うんだろう、バシッと決まってないんで、うん、今回のようにしっかりあの魚介も効かせたようなスープでやってみたいと思いましたね。多分そんな魚介でやってなかったと思うんで結構相性いいと思ったのでやろうかなと思います。激辛でも良さそうです。スパイスからもやってみたいんですけど自分は全然わかんないので、まあ、今回使ったギャバンのミックススパイスみたいなやつに個別でなんか足して作ってみたいですね。まあそんな感じでしょうか。まあ寒くなってきましたのでお体に気をつけてください。以上です。ごちそうさまでした。よろしければグッドボタンとチャンネル登録の方お願いします。それとメインチャンネルウォッチメン TV の方もよろしくお願いします。それではまた。